みなさんこんにちは、しょりみチャンネルのしほとりみです。はい、ということで今回はですね、今回は1学期をテスト対決ということで、今回は1学期にあったテストの点数を競うという企画でございます。ママが考えました。いやねいやねって言われてももう誰が考えたんですよ、この企画。ママ考えたやつ出てこいよ。ママでーすここにいます。めっちゃ目の前にいるっていう、めっちゃ目の前にいます。誰得なんだっていう企画なんですけども、はい、やっていきたいと思います。なんか姉妹で対決したいなと思って。なんで、だってさ、うん、私の方が難しいに決まってんじゃん。いや、わかんないよ。それはだってしほちゃんはもう2年上の頭を持ってるわけだから、それはそれでいいわけじゃん、別に。え、よくない。だったら4年生の勉強はこの4年生のテスト、4年生のテストで競うべき。じゃあ負けるかもよ。逆に、もう4年生のこと忘れてるでしょ。勉強忘れてるわ。4年生の勉強なんてもう。はい。でね、どうしようかなと思ったんだけど、まあテスト、まあ全部で何枚ぐらいやったかね。30枚ぐらいはやってない。20枚ぐらい全部で。まあ、20、30枚テストがあるんですよ、多分この7月までで。うん、その中で10枚4年生は30枚もないか、20枚ぐらいか。6年生の方が多いかな、多いかも、ね、テストね、うん。まあその中で、じゃあもう自分の高い得点のテストを10枚出してもらって、その合計点で競いたいと思います。イエーイ。だけどさ、うん、最近のとかだったら、うん、まあ、最近ちょっと点数を地味だからって時に出されたらもうほら落ちるし、うん、最近ちょっと100点ばっかだって時にそういう企画を出せれば、うん、もちろん100点じゃん、うん、そう思ったんだよ。最初は最近のテスト5枚にしようかなと思ったんだけど、でも最近たまたまちょっと運がなくてってなるとかわいそうかなと思って、だからこう自分の高得点だなって思うテストの10枚の合計にしようかなと思いました。優しいでしょ、ママ。超優しいね。りみちゃんの顔がずっと曇ってるんだけど。大丈夫。どうしたんだよ。大丈夫。大丈夫。ママもね、大丈夫。りみ頑張ってるんでしょ、テスト。頑張ってるんでしょ。大丈夫。ね、この手やめない？古い。古いよ。古い。この手。頑張れって応援、応援か、応援。はい、りみちゃんから行こうか、ちっちゃい妹さんから、はい、テスト公開。じゃあちょっとテスト5、テストをじゃあ1枚ずつ読み上げていく、読み上げていくっていうか、じゃあしほちゃんちょっとチェックして点数。ちょっと名前が書いてあるんであんまり見せられないんですよね。はい、はい、1枚目、はい、94点。はい、次。え、待って待って、100点ないの？そこにあるでしょ。あ、でも前から言っていくとちゃんと100点も合わさっては最高が10もあるってこと。 OK、 次はあと、はい、次こっち出てるのが10枚。そう、あのね、事前にちょっとね、最高得点10枚をもうチェックしてもらったので、ちょっと100点からじゃないんですけど順番に。2枚目、はい、90点。次3枚目、はい、100点。お、100点。めっちゃいい顔じゃん。めっちゃいい顔じゃん。4枚目、はい、100点。お、素晴らしいって書かれてる、もしかして。書かれてる。すごーい。5枚目、100点。お、100点、いいんじゃない。6枚目、100点。お、100点。100点続きじゃんね。あらやだ、私にプレッシャーをかける気。これ7枚目、うん、かな、わかんない。98点。お、欲しい。98点。でもいいよ、いいよ。で、8枚目、100点。100点。おお、これ見せ方難しいね。難しい、ちょっとね、ごめんなさい、名前がね、あるから。9枚目、見づらいけど100点。お、100点。ラスト10枚目。まあ10枚目、はい、100点です。はい、
100点。いやーすごいいい得点でしたよ。じゃあリミちゃんの10枚の合計得点はでねねー982点でございます。素晴らしい素晴らしい。1000点中982点です。素晴らしい素晴らしい。あと20点。そうね、まああと18点、18点あれば全部100点と。さすが、お頑張った頑張ったね。頑張りましたね。はい、じゃあしほちゃんはこれに勝てるんでしょうか。はい、ああどうだかな。はい、じゃあしほちゃんの発表していただきましょう。はい、まあ、しほちゃんはファイリングされてないんでさっきよりは見やすいかも。リミのはねちょっとファイリングされててね、そのまま見せなきゃいけなかったから。はい、じゃあいきますね。はい、1枚目、100点。100点。はい、はい、次2枚目。100点。お、100点。なにそれ、意外とかでも言いたいわけないよ、何も言ってないじゃん。3枚目。3枚目。100点。100点。はい、4枚目。100点。100点。なにそれ、なにそれ、何も言ってないよ。5枚目。100点。5枚目。100点。キーちゃん、キー薄。6枚目。100点。6枚目。100点。7枚目。100点。7枚目。100点。8枚目。100点。8枚目。100点。ずっと100点だけど。そうかな。9枚目。100点。9枚目100点。最後、源義経。10枚目100点。なんとオール100点だよ。マジすごいね。しほちゃんの点数は1000点でございます。素晴らしい。結構100点他にもあるんですか。他にもあります。100点。マジですか、すごいですね。 最低点はいくつですか。80点です。しかもそれもあの場所の場の場を地面の字って書いたってバカだよね本当っていうミスがあって。それで80点。リミどうですか。イエーイ。確かにそれはどうやば。うざだよね。なんで100点だと普通ママも。でもなんかさ自慢げだったよね今ね。ねちげちゃったのもさってだってさ親なんだから普通さ、うん、あ100点取ったらすごいわねとかさ言われるべきよ。なのにさ、うん、うざいとかよ。いやリミちゃんの身長を首取ってやっぱこういう時はね下の味方してあげないとさ。優しいママ。ママもさ下末っ子で育ったからその気持ちよくわかるの。どんなに頑張ってもできる上がいると全然褒められないし寂しい思いしたの覚えてるから。ねこれね聞いて、うちの家族ね私以外みんな下なの。あそうそう、お父さんもお母さんもリミも下なわけ。私だけなの上だから、みんなリミの味方でさ私だけ。そんなことないよ、そんなことはないよね。ほんとそういうことあるよ。すべてリミの味方じゃない。しーちゃんのことだってしーちゃんできるからさいいじゃんね。だってすべてやってんだよね。そうだよね、できなかったらもちろんさ、うん、慰めるよママだって。でもなんかもうできるからよくない。明らかにやっぱできるじゃん2人最初比べたらね。しょうがないけどね、悔しいけどね、できる姉だもんね。学校でも優等生だから本当。なぜかなぜか家では信じられないけど、女の子だって女の子が優等生とか信じられないけど、なんか学校では優等生らしいので。優等生欲しい多分。でも優等生扱いじゃないお姉ちゃんね。マジか。だってリミの担任の先生だってしほちゃんは素晴らしいですよねって言ってたし。あら、ありがとう。有名だよねなんかね。まあリミのお姉ちゃんっていうのもあるのかもしれないけど、リミのお姉ちゃんが出るとさ放送とかでさ出るとさみんな反応する。リミのお姉ちゃん、リミのお姉ちゃんだ。最近は反応。あもう慣れっこになっちゃった。いつも出てくるからね。そう、
いつも出てくるって先生も言った。いつも出てこないから。集会とかでいつもお姉さんが出てくるんで。だって集会委員なんだもん。そうだよね、しょうがないけどね。最初の頃は反応してた。あ、リミのお姉ちゃんじゃねーみたいな。え、違う。そんな反応。あ、そんな反応したらどういう反応なの。みんなでリミのことを見るって感じ。どういう反応。お姉ちゃん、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 出るよ。こそこそみたいな。なんて言われるの。言う人もいるし、言わない。うん、じゃあ言う人はなんて言うの。私、言わないタイプ。リミお姉ちゃんだよ、みたいな。あれ、リミの姉ちゃんとか、そういう感じ。リミの姉ちゃん映ってんじゃん、ほら。お姉ちゃん、そんな感じ。姉ちゃんなんで知らない人が手振ってんの。姉ちゃん、お姉ちゃんじゃんリミ関係ないじゃん、それ確かに。はい、ということでね、はい、テストの点数を対決してみましたけども、姉が圧勝ということで、いやー、これはね、厳しいね。勝てる時が来るのかが。オール100点じゃないと。今度しーちゃんが調子悪そうな時にやろうかねー、これと良くないと思うよ、う、本当に。なんかね、リミが勝てる姉妹対決があればいいけどね。あ、でもお弁当対決とか全部リミ勝ってる。リミ勝ってるんだ。私負けてるんだよ。2戦2勝してる感じ。そうだ、私2敗。やっぱ作る系はリミの方が強いよね。工作とかさ、そういうなんか。けどね、ゴロン族結構いけたのね。っていうかさ、認知度が低いと思う。デスマウンテッドが来てって言うかさ、作るセンスが悪い。デスマウンテッドがみんな、はぁってなるもん。知らない。最初さ、ゼルダ知らない。ゼルダ知らない。ゴロン族かをね、あのね、ミートボールで作ってさ、これでデスマウンテン表現だったからな。だからそれ、そのセンスが悪いのよ。センスが悪いって最悪だよね。ひどいな、こういうこと言うの。もちろん、そのデスマウンテンを再現したレベルは高いのかもしれないけど、それを作ろうっていうアイデアが問題。じゃあ何作ればよかったの。もっと可愛いさ、パンダとかさ、牛とかさ、ニコニコとか、そういう感じの方がいいんじゃない。エルヘンチックなクマみたいな。そう、なんかこう、女の子受けするようなちょっと可愛らしいお弁当の方が。ゴロンだって、ゴロンとかディスマウンテンとか知らないし、みたいな。ゼルダとかあんま女の子知らないでしょ。え、知ってるんじゃない。名前は知ってても内容とか分かんなくない。何ゴロン族って。知らないよ。知らないよ。リミ知ってる。リミ知ってる。ということで、今夏休みだからね、こういう企画が ね、やできてるんですけど、はい、まあ、夏休み中は2人でまたね、動画を撮れるようになるべくしたいと思うので、はい、皆さん見てください。お願いします。お願いします。ということで、それでは、バイバーイ。